どうも、底辺アクアリスト黄昏です。皆さん、水草が暴走気味になっていた30センチ流木レイアウト水槽のことは覚えていますでしょうか？まだ見ていないという方は、概要欄に再生リストを貼っておきますので、ぜひそちらの方から見てやってください。この水槽は割と順調にいっている中の一つで、苔も今のところ生えてこず、水草が生き生きとしています。ただ、生き生きしすぎて若干暴走気味というか、特定の水草が猛威を振るい出したのが前回までのお話でした。今回はいろいろなテこ入れをしつつ管理していったので、あれからこの水槽がどうなっていったのかを見ていきたいと思います。というわけでさらっとおさらいから。ホームセンターで買ったそれっぽい流木を石と接着して、斜めに大胆に配置したアバウトなレイアウト水槽で、使用している水草はいつも通り初挑戦の組織培養水草のみです。前景がショートヘアグラス、中景にエキノドルステネルスブロードリーフ、流木の右足元にポゴステモンダッセン、流木の後ろにギニアンハイグロ、一番奥の左側にクリプトコリネトンキネンシスを植栽しています。今回はミスト式では立ち上げず、植栽当日に注水を行っています。そこから1ヶ月経過して、ポゴステモンダッセンがモサモサになり始め、中景層として植えていたエキノドルスが、なぜか前景を支配してきたところまでが前回お話ししたあらすじです。それでは早速、2週間後の映像から。ポゴステモンダッセンがやばいことになってます。なんか癖っ気のようにうねって散らかってます。伸びすぎたことで前回よりもモサモサ感は減りましたが、異質な存在感を放っている状態。このように上から見るとわかるんですが、水面に到達した結果、自重に耐えられなくなり、茎が放射状に伸びてやばいです。こうなってくると他の水草の光合成が阻害されそうなんで、なんとかしないといけませんね。そしてもう一つ特筆すべきところはこちら。エキノドルステネルスブロードリーフがショートヘアグラスをほぼ飲み込んでいます。かろうじて隙間からショートヘアの存在は確認できますが、最前面を占領しているのはエキノドルスです。地層の断面を見てもらったらわかるんですが、ショートヘアの方は地下深くにランナーを伸ばし、そこからニョキッと生えてきているんですが、エキノドルスの方はランナーを低床スレスレに這わせ、上からショートヘアを制圧しています。見れば見るほどこの根の張り方すごいですよね。今見えているのはショートヘアの根っこではなく、大半がエキノドルスのものです。正直初めてエキノドルスを扱ったんですが、ここまで侵略してくる水草とは思ってませんでした。なんとなく成長が遅いイメージがあったんで、軽い気持ちで中継層にしたんですが、とんだ誤算です。ショートヘアグラスはこの先生き残ることができるのでしょうか。ただ、これの厄介なところは、ランナーで伸ばしているためトリミングができず、引っこ抜くしかないところです。おまけに、無作為に引っこ抜くとショートヘアもやられるんで、相当苦戦を強いられそうですね。ちなみに、ギニアンハイグロとクリプトコリネトンキネンシスは未だに沈黙しております。クリプトに関しては正面からだと存在すら認識できません。続いて、2日後がこちら。2日しか経ってないのにポゴステモンダッセンがだいぶ伸びた気がします。明らかに右半分に光が差し込んでおらず、それでも元気にランナーを伸ばして侵略しているエキノドルスにはただただ驚くしかないですね。続いて間が空いて2週間後。いきなりお見苦しい絵になって申し訳ありません。この2週間は皆さんご存知、スネールを抹殺するためにギュプラミンという薬剤を投与していたため水替えができなかったんです。その結果、今まで苔知らずだったこの水槽に苔が生えてきました。
壁面にうっすらつく嫌な苔ですね。そして前回お話ししたようにエキノドルスは薬剤の影響で一部が溶けてます。色が茶色くなって枯れてるように見えますが、ところどころ透けているため、枯れてるではなく溶けているという認識です。ここの左前傾部分が特にひどく、溶けた葉は元には戻らなそうですね。2週間がかりの投薬も終わったので、この荒れ果てた状態から立ち直るべく、水替えも兼ねてバッサリトリミングしていきます。トリミングするのはもちろんポゴステモン脱線。適当にザクザク切っていきます。切ってて気づいたんですが、一部伸びまくってるやつの茎の太さがやばいです。なんか竹みたいになってて、トリミングしてる時も硬くてびっくりしました。他の比較的伸びてない茎はそうでもないんですが、真っ先に成長して光を独占できたやつがたくましく茎を太くしていったんでしょうね。状態が悪く500円で買った組織培養水草とは思えない侵略性で完全に大誤算でした。トリミングが終わって2日後の上から見た映像がこちら。水面はすっきりしたんですが、しっかり油膜が張ってます。そこから1ヶ月後の状態がこちら。ここに来てギニアンハイグロのスイッチが入ったようで、水面付近まで到達しているものも現れてきました。初めて扱う新しめの水草ということで、全くどうなるかわからなかったんですが、独特な形状の葉は水草同士の境界をぼかしてくれそうでいい感じです。成長もそこまで早くないので、60センチ水槽以上の中茎層に向いているといった印象。ポゴステモン脱線はというと、トリミングしたことで大型の葉はなくなり、差し戻しをしたものがニョキッと生えてきている状態です。あまりにも茎が太いものは使えないと判断したため、差し戻しを行っていないんですが、やはりカットした部分よりも直で植えたものの方が成長は早いですね。もう少し短めに切っておくべきでした。そして猛威を振るっていたエキノドルスなんですが、このような感じになっています。右側は完全に渋滞を引き起こしており、四隅の方で完全に浮いているものまで出てきているありさま。左の方は薬剤の影響でどうしても復活できなかったので、今回はトリミングという形で対処しました。その結果、右から左に流れるようなラインができてしまいましたね。まあ、この成長具合からすぐに元通りになると思います。それにしても根っこがすごい。もう低床を完全に侵略する勢いで根詰まりを起こしそうなレベルです。さすがにここまで来るとどうしようもないので、前傾層になっているエキノドルスを受け入れるしかなさそうですね。そんな感じでギニアンハイグロも伸びてきたので、1ヶ月ぶりのトリミングを行います。まずはポゴステモン脱線から。先ほどお話ししたちょっと伸びが早い差し戻しした部分を整える感じで切っていきます。今まで扱ってきた感じ、数回トリミングした方が葉が大型化せず成長も緩やかになる気がするので、ここら辺でもっさりするように調整したいところ。ただトリミング体制がどこまであるかは未知数なので、短期間での複数回のカットは博打ですね。切ると奥側まで植栽していたエキノドルスが見えてきました。これだけ光が遮られてもしっかり育っているのを見ると、とことん強い水草だと感じますね。続いてはギニアンハイグロ。これもどちらかといえば茂みになる感じではなく、一本一本が太い茎を形成しており、トリミング直後の姿が大変不格好になります。おそらく切ったら枝分かれして新芽が出てくるとは思いますが、差し戻しを行ってトリミング後の見た目を改善する方法がベストな水草かもしれません。というわけでカットした残骸は回収し、使えそうな部分は差し戻しに使います。続いて水替えを行いつつ苔掃除をしておきます。
本当はここも以前紹介したプロレイザーで撮りたいんですが、下段の水槽は天井に干渉して使えないんですよね。プラスチックのヘラだとプロレイザーのようにスッと苔が取れず、わりかし力がいるので大変です。ちなみに水替えしながらこすることで、できるだけ水槽内に舞った苔を吸い取れるようにしてます。こすり終わったら仕上げにプロホースで全体を吸って終了。あとはいつも通り浄水器を通した水をそのまま入れていきます。これが本当に楽で、もうバケツリレーには戻れません。トリミング後の映像がこちら。だいぶスッキリしましたね。今までギニアンハイグロに隠れて見えなかったクリプトコリネトンキネンシスがようやく見えてきました。いつの間にやら結構成長してて嬉しいです。ただ、やっぱりギニアンハイグロのトリミング後は見苦しいですね。カットした茎がもろ見えなので、先ほどお話ししたように差し戻しを行って隠していきます。幸い先端部分は葉が放射状に広がる感じになっているので、うまく隠れてくれると思います。数本差し込んだだけでだいぶ違いますね。可愛い葉の形が見えていい感じになってます。ただ、差し戻ししすぎて密になると水草に悪そうな気がしないでもない。貧乏症でトリミングしたものはできるだけ差し戻ししたいと思っちゃうんですが、そうなると低床に刺さっている本数が倍々で増えていくので、どのあたりがやめ時なのかがわかりません。低床の通水性は結構大事だと思うんで、肌感でわかるようになりたいですね。今回のギニアンハイグロは成長が遅くこの水槽にしかない水草なので、ここぞとばかりにぶっ刺しちゃってます。最後にポゴステモン脱線の方も差し戻ししておきます。前回の教訓を生かし、差し戻しするものは若干短いものを選んでます。ただ、どうしても成長は早くなると思うので、適宜調整は必要です。というわけで、トリミング後差し戻しで整えた状態がこちら。先ほどよりもカット直後という感じが減って、自然にすっきりした景観にできたのではないでしょうか。後継草として植えていたクリプトコリネトンキネンシスも顔を出し、緑一色だった水系に落ち着いた色合いの葉が見えていい感じです。正直このどでかい流木の配置はあまり気に入ってはいないんですが、こうやって水草をトリミングしつつ形を作っていくのは楽しいですね。ランナーで伸びるタイプや有形草などいろんな水草を使ってその場所に合った選択をできるように精進していきます。というわけで今回は立ち上げから3ヶ月経過していろんな水草が暴走しまくった30センチキューブ水槽のビフォーアフターでした。自分は細かいテクニックなどはわからなく、だいたい直感でやってるんで、よければ皆さんのメンテナンス方法とかも教えていただけると助かります。今後も今まで立ち上げてきた水槽の経過報告をしていくので、あの水槽はどうなったのっていうやつがあれば、ぜひチャンネル登録してお待ちください。というわけで今回はここまで。Twitter と Instagram もやっておりますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。